なんだありゃ。敵が来た。では誓いの言葉の準備はいいですか。それでは、新郎から始めましょうか。ああ私から行かせて。ディーコン、誰も来てくれなくてごめんね。みんなを怒らせちゃったみたいね、私たち。いや、まあみんなじゃない。あなたは私にとってかけがえのない人よ。一緒なら他には何もいらない。本当よ。この指輪は私の愛の証。あなたが大切なの。この気持ちに始まりもなければ終わりもない。愛してるわ。この指輪に誓う。約束するよ。一生大事にする。
俺たちはずっと一緒だ。あ、では誓いの基礎。あ、ちょっと待って、こっちの方は返しておくわ。ただしバイクと同じくらい私のことも大切にしてね。それでは あなたたちはもう夫婦です。じゃあ私はこれで。おい、空気読めよ。大丈夫、約束する。もうこれっきりだ。ブーザーいるか。ああ、ディーグ、どうした。サラと俺が結婚した教会を覚えてるか。そこクズどもが荒らしてやがったんだよ。俺もそいつらやりたかったぜ。サラの教会を荒らしやがってクズが。ああ、とにかくそれだけだ。じゃあな。アディ。ディーコン、どうしたの。ブーザーのことなんだが。何かあった。ああ、というか、その調子悪いとかじゃないんだが。慣れるには時間がかかるって言ったでしょ。いい薬はないか。抗うつ剤とかそういうやつだ。いや、ないよ。そうか。待って、話は聞いたよ。犬を殺してた奴らを追ったって。ああ、ブーザーのせいで二人とも死にかけた。じゃあそれが答えかもね。死にかけたことがか。違う、ブーザーは自分の命よりも犬が大切ってことでしょ。今ブーザーに必要なのはそれだよ。心を癒してくれる存在。わかった、ありがとうな。何かを。必要なものは。うん、全部揃ってる。行こう。なんか随分嬉しそうだな。ろうそくだよ、ニーコ。何？古いことわざ、暗闇を呪うよりろうそくを灯せ。年間ずっと呪ってばっかりだったけど、ロストレイクに電気が戻ればそれが希望のろうそくになる。ああ、問題もあるがな。問題って何？明かりは嫌な虫を引き寄せちまうだろう。それにこっちの居場所がバレやすい。おい、着いたぞ。そう、スウォーマーだ。いないと思ってたのに。いや、そううまくいかないだろう。
ああ、よし、これで全部だな。さて、直すにはまずあそこに登らないと。やったことあるのか？ない。でもなんだって最初は初めてでしょ。まあな。ほら、手を貸して。よし、いい？ああ。1、2、3。落ちるなよ。受け止めるのは無理だ。そりゃどうも。なんか落ちないようにする。どうだ。終わった。降りるよ。ああ、分かった。ああ、楽しかった。ああ、また今度やらないとな。この周りに有刺鉄線をつけるようスキツォに言っとくよ。ニュートを防げる。その手の雑用は俺に回ってきそうだ。そうだね。もう一つやりたいことがある。どうして？ちょっと考えればすぐ分かることだよ。ベルナップの北の難民キャンプで行方が分からなくなって。でも最近ネロのヘリがまだ飛んでるって知って、また奥さんに会えるかもって希望が湧いたんでしょ。そんなとこだ。でもダメだった。ああ。そっか。別に大したことない。気にするな。わかった。おう、全員揃ってんな。あとちょっと。施設の電力は全部ここを通る。ショートしないようにブレーカーは事前に片付けた。オッケー、いつでもいいよ。よし。みんな聞いてくれ。よし。ここ数ヶ月は過酷だった。それは認めよう。食料や薬、何もかもが不足している。だが一つだけ足りているものがある。それがなければ他の何を持っていようと無意味だ。それとは信頼だ。少し前にドリフターが何人か加わった。こんな厳しい状況だ。ある者は追い出せと言い、ある者は信用できないと言った。だが今夜、俺が言ってきたことが正しいと証明される。全員の力が必要なんだ。ここにいる仲間全員の名、このロストレイクにとどまり働くことを厭わず再建のため尽力してくれる仲間の力が、この数ヶ月の間リッキーはキャンプに尽くしてくれた。新たな仲間と協力しながら、これから起こることはドリフターを迎え入れなければ実現しなかったことだ。俺たちがあいつを信頼した結果だ。
今夜俺たちはこの闇からついに抜け出す。休むよ。ちょっとどうしたの。何でもない、うん、来てアディに見てもらおう。写真の人が奥さん。ああそうだ。ああごめんね、悪いことを聞いた。いやいいんだ、昔の話だしな。でもどうなったかわからないのは辛いよね。何か私にできることはない。いやない。あ？この話はやめろ。ごめん。ねえアディ、明かりはついてる。いないみたいだな。アディいないの。まあじゃあ脱いで。え、脱ぐ。シャツを脱いで座って。いや大したことない。リーコ感染症になるよ。そうそう、確かに私は医者じゃないし、いつも機械ばっかいじってるけど、あ、切り傷の処置くらいできる。そうか、俺にはスイッチや電線がついてないが、それでもちゃんと直してくれるだろうな。じゃあやるよ。これはちょっと痛いかも。いい？あ、痛い。嘘でしょ。なあ、やっぱアディを待たないか。待って、ほら終わった。ガキだね。大したことなかったな。痛かったくせに。その傷本当に戦争に行ってたんだね。ああ何度かな。そうだった。これはどこで。アフガニスタンの時、それともクラブ時代。ああもう覚えてないな。じゃあこっちは。リキよ、こういうのはその、なんていうかアディが嫌がるんじゃないか。ああきっとそうだね。でこっちは。リキ、アディは関係ない。うん、オッケー。じゃあ明日戻ってきてアディに見てもらいなよ。きっとこれ以上やることないけど。リキー、そのリーコ、まあ気にしないで。お大事に。ねえディーコン、うん、いつかさ、ろうそく灯してみなよ。暗闇の中、希望になる。来たぞ。何の用だ。待ってろ。よし入れ。おい何なんだ。中に入ったら教えてやる。なあ前に言ってたよな、キャンプの北の洞窟を封鎖してフリーカーがこっちに来れないようにしたいって。ああ
問題はこいつの銅爆船がある場所を知らないんだろ。ああ、だが俺は知ってる。ここだ。おい、ああ分かってる。でもここしかない。そこはリッパーの領土だろうが、前にそこに入ったと。ダチのための薬が手に入った。ダメだ。銅爆船さえあれば洞窟をボン爆破できる。言い出したのはおめえだろ。いいか、リッパーは教会を封鎖したんだぞ。行動もそうだ。もし俺が行けば本気で戦争が始まっちまうぞ。ちゃんと計画がある。それに俺も一緒に行く。問題が起きないようにな。武器はできるだけ持ってこい。使わないことを祈るが、わかんねえしな。待ち合わせはここだ。アイアンリッチへ続く道がある。何ある、どういうことだ。信じろって。たくやるか。待ってるぞ。コンセントジョン、調子は？いるか。リーコン。ああ、ブーザに犬をやったんだ。うまくいったから伝えようと思った。それはよかった。いい友達もいたね、ブーザは。リーコン、いるか。どうした、ブーザ。すんなよ、犬からついてきたんだよ。調子いいから、お前にやった。よう、何してんだ。これから俺たちはあいつらの裏口から忍び込む。歩くのか？そんなの聞いてないぞ。そのうるせえバイクで入った時を思い出せって。確かにな。奴ら気づきもしねえって。マイクから聞いたんだが、お前カルロスと交渉しに行ったんだって。マイクがそう言ったのか。ああ、そうだな。まあお前が知ってても問題ないか。お前らはもうキャンプの一員だしな。それで交渉が大成功したから、こうして奴らの領土に忍び込んでるってわけか。
会合か。ああ、うまくいったさ。薬でぶっ飛んだ猿と交渉するようなもんだったぜ。今日、俺たちが捕まらなければ協定は守られるってことだ。ローグキャンプで奴らを見たばかりだがな。そりゃリッパーのはぐれもんだ。カルロスが言ってた。だから、二度と同じことは起きねえってよ。信じるのか。そんなん知るか。俺はただの下っ端だからな。くそ、聞こえたか。ああ、狼だ。感染してるやつか。すぐわかるだろう。前はどうやったんだ。前は古いはしごがあった。作業員か誰かが置いてったやつだろう。よし、こっちだ。手を貸せ。いいか。ああ、よし。よし、はしごがないか、そこら辺探しといてくれないか。俺は上を調べる。ああ、急げよ。明るくなる前にここを出たいからな。ああ、分かってるって。狼だ、気をつけろ。任せろ。これで最後だ。スキッツォ、スキッツォ、どこ行ったんだ。こちら、待ってろ。下ろすぞ。分かった。マイクが地図を持ってた。ここに書いてある道を使っていくぞ。お前、アイアンマイクの荷物を漁ったのか。ジジイにバレなきゃ構わねえよ。そうか。ったく、道の状態が悪いな。閉鎖されたらしい。見えるか。ああ、焚き火してやがる。見たことあるか。いや、集会ってやつだな。とにかくめちゃくちゃやるらしい。迂回するぞ。関わりたくねえ。いや、見てみたい。おい、死ぬ気か。そうじゃない。ただあいつらがいつも言ってる安らかな眠りとかが何なのか知っておきたいんだ。ああ、そうかよ。でも離れるな。はぐれちまったら面倒だぞ。分かってるよ。おい、待て。儀式を体験したやつを知ってるんだが、そいつの話じゃやつらは薬かなんかでイカれちまってんだと。痛みを感じねえのさ。回り道するぞ。ああ、そうだな。あんなの見たことあるか。いや、初めてだ。俺もだ。絶対に見つかるなよ、あのカツじゃ。
いくら弾があっても足りない。そうだな。おい、伏せろ。危ねえ。道から離れるぞ。ああ、よし、こっちから行くぞ。行き方わかんのか。任せろ。おい、本当にこっちか。ああ、なぜだ。昔この辺りをバイクで走ってた。ああ、前に嫁がここら辺で働いててな。アイアンビュートロッジの東だ。とにかく土地勘はある。この方向じゃない気がするんだが。もう少しだって大丈夫。こっちだ。リッパーがあの音でフリーカーをおびき寄せてるんだ。行くぞ。戦争を始めに来たんじゃねえ。いいから待ってろ。ひでえ。誰かお願い。おい、ほら行かねえと。ダメだ、ほっとけない。何、ダメだ。おい、いつを止めても無駄だ。目的を忘れてんじゃねえよ。分かった。仕方ねえ。よし。よし、いいぞ。足が折れてる。これじゃ歩けないぞ。急がねえと。やれ。なあ、聞こえるか。もう大丈夫だ。安心しろ。すぐ楽になる。もう平気だ。ほら、大丈夫だからな。楽になれ。こっちが近道だ。大丈夫か。ああ、平気だ。あれは仕方なかった。よせ、スキッゾ。俺たちみんな。よせって。
おい、やばい、隠れろ。今度はなんだよ。フリーカーどもか。いや、フリーカーじゃない。なら何だってんだ。リッパーだ。おい、行くぞ。来い。行かれた野郎どもだ。リーダーのカルロス、見たことあるか。いや。一番ヤバそうに見える。手足や背中、全部傷だらけでよ。だからマイクに言ってんだ。行っちまってる連中と分かり合えるはずねえ。しつこいぞ、スキッツ。俺はマイクを裏切ったりしない。クソ、他のドアがあるはずだ。おい、ちょっと待て。周りを調べてみよう。何言ってんだ。中に突っ込む前にそこら辺探すんだ。何か見つかるかもしれない。ああ、別に構わねえぞ。じゃ、なんかねえか探してみろ。燃料。このドア、試してみるか。待て、中は危険かもしれない。夜だし、いいかもねえだ。いきなり出てきて。だから警戒しろって。ああ、そうだな。なあ、ディーク、狩りができた。助かったぜ。ああ、気にすんな。早く銅箔。なあ、こっから中に入れる。手を貸せ。おい、本気か。ほら。まだ行く気か。他にないだろう。いいか。あげろ。持ってるから入れ。いや、お前から行けよ。よし、ほら、早くしろ。クソ、ダメだ。クソ、引っかかってやがる。あげろ。ダメだ。よし、仕方ない。ドアを探せ。中から開ける方法を見つける。おい、ディーコン。ディーコン、父親。どうだ、どうだ。くらえ。どうだ。
け。スキシャル。ニュートどものいる倉庫に閉じ込められてたんだよ、タグ。うまくいった。よし、開いたぞ。大丈夫か、ディーク。たかがニュートだろう。いいから、早く銅爆船を探しに行くぞ。どこ探す？マネージャーのオフィスは上だ。そこにあるだろう。あ、くそ。どうやって上行く？ああ、じゃあ持ち上げてやる。待て、俺を先に行かせたいだけだろ。バレちまったか、ほら。仕方ねえな。よし、行くぞ。ああ。よし、じゃあ行け。ああ、くそ。よし、探せ。待ってろ。俺が登れそうなもんないか？ほら、気をつけろ。ちょろいもんだ。おい、きっとこいつだ。ビンゴ。よし、開けといてくれ。俺が取りゃいいだろう。まだ信用してないのか。いや、とっくにしてるさ。よし、ずらかるぞ。スキッゾ、あ、その礼だけ言っとく。いいって、よせよ。ついてきてくれて助かった。やめろって。いや、本当だ。最初はいろいろあったが。もういいだろ。ああ。よし、スキッゾ、キャンプに戻ったら俺が。何してる？悪いな。こうするしかねえんだ。